先日投稿した久間高原町でのオカリナイベント、これ実はね、昨年突然亡くなられた、高月さんというね、オカリナの陶芸家さんでもあり演奏家さんでもあるこの方を偲んでの追悼演奏会でもあったんです。去年ね、1年前のこのオカリナイベントでは高月さんも参加されていて、もうね、これは本当聞いたことないようなね、抜群の音色を聞かせてくださいました。その後ね、何回か演奏会とかでご一緒して、10月、急にね、本当急に旅立たれて、悲しいお別れだったんですけど、いやもう私はね、まだちょっと信じられないところもあって、こんな風にオカリナの演奏会とかね、してると、なんかもうその辺で恥ずかしそうに、照れくさそうに、ニコニコしながら高月さんがね、もう覗いてくださってるんじゃないかな、なんて思ってしまいます。この日はね、もういいお天気で、本当にね、悲しいくらいにいいお天気で、きっとね、高月さん、見てくださっていたと思います。今流れているのはね、ちょうど1年前、昨年の3月25日、愛媛県東温市の日向の丘で、在りし日の高月さんと、その相方のね、近藤徹さんが演奏してくださった、宗次郎さんの、高月さんがもう愛してやまなかった宗次郎さんの巡礼という曲です。そしてね、その高月さんの隣でいつも演奏されていた近藤徹さんが、この日思い出話とともに追悼演奏をしてくださいました。Thank you.
海藻、誇りのふるさとに続く道という曲があるんだ。